続きです。シリンダー内部の確認をします。綺麗ですね。クロスハッチもちゃんと残っています。気になるとしたら、うっすらこの辺りに縦溝が入っています。次はバルブの方を見ていきます。パーツクリーナーで液漏れの確認をしてみます。漏れている。この辺りが怪しい。有機側も見てみましょう。問題なしです。排気側。吸気側。排気バルブ。吸気バルブ。排気側。吸気側。